シャ国の王妃になったエステルという人について記された書物なのです。このエステルの名前をそのままこの書物のに取ったわけです。この著者はエズラではなかったかと仲介書に書いてあります。これは本当に昔の出来事ですけれども、現代の世の中にもこういうことが起こっているのです。この3章の1節に出てくるアハシュエロス王、この王は世界歴史の中ではクセルクス1世と言われています。この王様はペルシャを支配したのですね。時代的に言いますと、前に学ばさせていただきました。エズラが帰還して神殿を作り、ネヘミヤたちがエルサレムの城壁を築いているそのことについて学ばさせていただきました。このエステルはこのエズラが帰って神殿を作り、またネヘミヤが帰還して城壁を修復していたその中間の間に、ペルシアのスサという町に首都に残ったユダヤ民族に起こった出来事を記しているのです。捕囚の民として連れて行かれたその民、その年月の流れの中にも神様を信じ続けた民なのです。その民にこのようなことが起こる。なぜ？どうして？と問いただしたくなります。けれども、その出来事の背後には、これからどのようなことが起こる、その民の上に起こる、そのことに備えて、神様は着々と静かにその御心をなすために、このエステル、モルデカイをお持ちになったのです。このペルシャ2章のところを見ますと、ペルシャ帝国のアハシュエロス王は盛大な宴会を催したと書いてあります。それは180日にも及んだ。そしてその後、スサにおいて7日間、王宮の園の庭で宴会を行ったのです。その最終日に王は美人の王妃を列席の人々に見せたいと思って、本当は女性を呼ぶところではないところに王妃を呼び出したのです。けれどもワシチ王妃はその命令に従わなかったのです。面目丸つぶれの王は怒ったのです。怒って、そしてその時代の習慣のようになっていた。これは異国ですね。星占いたちの意見で、王妃はもう王の前に出てはならないという法令を定めてしまったのです。さらに王妃の位を優れた女性に授ければと言い出してしまったのです。王は怒ってそのようにしてしまいましたけれども、怒りを持ってことをなすと後で悔いるんですね。あんなことしなければよかったの。けれども悔いても自分の体面を思って改めない人が世の中には大勢いるのです。この王もその一人でした。ですからいくら悔いても王様が出したその命令をまた新たに変えるということはできなかったのです。そしてこの出来事からある仲介書では3年2年と言いますけれども、新しい王妃を選ぶためにペルシャ帝国全部の支配している国から美しい娘たちが集められたのです。
その中にエステルというイスラエル人の娘がいました。この娘は父母がいなくなり、年上のいとこのモルデカイの家で養女として養育されていたのです。ユダヤ人でありながら異邦人の王の妃の候補になることは、神様を、誠の神様を敬うイスラエル人にとっては良心に反する汚らわしきことだったのです。けれども強制的に連れてこられたので、拒否することもできない状態にあったのですね。この集められた娘たちは1年間準備の王妃としての準備の期間が与えられたのです。女性たちの監督官ヘガイのもとでいろいろなことを教えられ学ばされたのです。聖書は何と言っているでしょうか。エステルは美しい娘であり、最初から彼女を見るすべてのものから好意を受けていたと記してあるのですね。でもエステルは自分をよく見せようとはしなかったのです。すべてにおいて使う化粧品もその監督官が勧めたもの以外は何一つ求めなかったのです。求めてもいい条件のもとにあったのですけれども、さらにエステルは養父モルデカイの言いつけに従って自分がユダヤ人であること、自分の出生を誰にも言わなかったのです。ちゃんと養父の言いつけを守ったのです。守るばかりではなく、教えられた神唯一の信仰を心に持って、そのためにさらに誰も知っている人のいないところで神様だけを頼りにしていたのではないでしょうか。ところがエステルは王に気に入られるのです。そして王妃に選ばれるのです。その背後にはイスラエルに降りかかろうとする最大の危機に備えて神様の御手が働いていたのです。私たちクリスチャンの時にはどうすることもできない、どうしたらいいのかわからない、そのような時があったのではないでしょうか。また起こる、起きた、これからも起こるかもしれない。でも神様に全てを任せてお従いして進んでこられて勝利を得たのではないでしょうか。それで終わりということはないのです。これからも神様に全てをお任せすることなのですね。エステルをこのように養育したこの養父モルデカイはどのような人物だったのでしょうか。聖書は言っています。モルデカイはベニヤミン族キシュの孫と記してあるのです。キシュはユダヤがバビロン帝国の王との戦い、そしてエルサレムから囚われて連れてこられた人たちの一人だったのです。それから幾数年経って3代にわたって、孫ですから3代にわたって神を第一にすると人たちだったのです。またモルデカイはそのユダヤの集まりの指導者であったのです。モルデカイは信頼厚き人だったのです。そしてモルデカイが王の門のところにいた時、入り口を守っていた王の王宮の入り口、
を守っていた2人の宦官が王を殺そうと計画していることを知り、エステルに知らせたのです。エステルはモルデカイの名前で王に告げたのです。この事実が明らかになったのでと聖書は書いてあります。彼ら2人は火にかけられた。火にかけられたということは処刑されたという意味なのです。このことは王の前で王様の年代記の書物に記録されたのです。そしてこの宮殿にはハマンという指導者の長、さっき読んでいただきましたけれども、私たちのこの時代で言えば総理大臣のくらいなんですね、いました。そして王の命令と古代の昔東洋王国の習慣に従って全ての人たちはハマンが宮廷から出入りするとき、またスサの町を歩くとき、みんな膝をかがめてひれ伏さなければいけないという法令を出したのです。でもモルデカイはハマンに膝をかがめずひれ伏しもしなかったのです。なぜでしょうか。それはモルデカイは神だけを愛せよとの教えに従ったのです。さあハマンは怒りモルデカイを死刑にしようと思ったのですね。調べていったらモルデカイはユダヤ人であるということが分かったのです。それならさらにと彼とモルデカイとともにユダヤ人も全部処刑してしまおうと図ったのです。けれどもモルデカイは神様がお立てになられた人なのです。ハマンにどんなに権力があってもどんなに知恵があっても悪知恵を働かせて神様の御業を邪魔汚そうとしても、時代がどんなに真っ暗に見えても神様は本当に従って来られる人を立ててご自分の御心を行われるのです。モルデカイの特徴は何だったでしょうか。書いてあります。信仰があったという一点があるんです。誠の神様を信じてお頼りし委ねていたのです。だからハマンに膝をかがめることはしなかったのです。神様にお委ねしている。そしてさらに自分だけではなく信じる人たちと共にこの危機に立ち向かったのです。私たちの人生においても大きな危機が訪れるのです。私たちが家庭が人間関係が親が子供がダメになってしまうのではないかということが起こってきます。けれども誠の神様を信じる、委ねる、お頼りするというこの一点がそういう暗黒の雲、もうダメだ、真っ暗だというそういう雲を打ち破っていくことができるのです。そして誠の神様の命の光を灯すということ、そのことを私たちは体験し見ることができるのです。詩篇のそこに書かせていただきましたけれども、18章30節と31節には、主はすべて彼に身を避ける者の盾、誠に主の他に誰が神であろうかとあります。ダビデ王は大変なところを取って敵を打ち破り凱旋してくるときに歌った歌なのです。神
神様への信頼と賛美経験して試練にあって神様が守ってくださることを経験したのです。私たちも頭で神様が守ってくださる、委ねるんだと頭で分かっていても、本当に心から神様にお委ねし、全てを明け渡して、そのところに神様が共に働いていてくださる、この経験が大切なのです。クリスチャンが信仰を貫くという時に、他の人々まで巻き込んでしまうということも起こります。辛い体験なんです。それはどうしてこんなになったのかな、考え込んでしまう時があります。けれども神様のことだけを思って聖霊の導きに従って行動したならば、最終的にはその全ての人たちの益にもなるのです。パウロはローマ人への手紙8章の28節に、神が全てのことを働かせて益としてくださると書いてます。パウロの体験なんです。でもこれは何でもかんでもうまくいくという意味ではないのですね。神様が共に働いてくださる、共にいてくださる、悲しんでいる時、泣いている時、神様が共にいてくださる。単にいるだけではなく、一緒に押し出してくださる、働いてくださること、そして全てのことが益となるというのですね。神様に全く信頼を持って委ねる、この信念を持って委ねます、信じます。支えてください、守ってください、あなたのみです。誰が他にこのような神があるだろうかという信念を持ってモルデカイは神に従ったのです。唯一の神信仰、この態度を崩さなかったのです。堂々と信仰を表して誰にもはばからない、よく日本語で言いますね、気骨のある人、そのような人だったのです。揺るがない信仰、動かされない信仰、敵は隙を狙っているのです。御助けを仰ぎましょう。この後賛美させていただきますけれども、その賛美の中にあります。神様は主イエス・キリスト様によって助けて励ましてください、勝利を与えてくださるのです。真実込めて心から誠の神様主にお頼りし、私たちの人生に委ねて進んでいきたいと願わされます。救い主は日々私たちに日々祈りもて御助けを仰げと、救い主は日々道からを与えてくださっているのです。信じて委ねていきましょう。心を合わせて教会員として皆様のお顔を思いつつ、一人ずつ共に助け合って信仰生活を全うしていきたいと思わされます。次回には神様がどのようにこの人たちを用いて働かれたということをさらに深く神様の御心を学ばさせていただきたいと願っています。祈りましょう。愛する天のお父様、感謝いたします。今日は揺るがない信仰について皆様と共に見てまいりました。どうか私たちもあなた様に全く信頼を置いて歩むことができますように助けてくださることを信じます。どのような時にも
我らは生ける神を知っている。神は語ってください。